本日のご来店を誠にありがとうございます。ただいまレッドバロンではご覧のご来店感謝を込めてオープンシャツを開催しております。全国からよりすぐった移住者が大盛り上がり、憧れの電車がさらに買いやすくなったレッドバロンの輸入車フェスタ。詳しくは高木までお問い合わせください。最高の季節がやってきました。来国者は維持費が高いと考えがちですが、ご安心ください。レッドバロンでは1時間あたりの整備キッズ料、いわゆるレバレートの地域最安値に挑戦しています。ハーレー・ダビッドソンをはじめ、トゥカティ、BMW などどの海外メーカーでも統一価格です。さらに実績のあるオイルリザーブシステムのご利用や全店の整備情報を集めた US データを活用できるので、維持費を抑えられるんですよ。憧れの外国車もレッドバロンにお任せください。レッドバロン会員専用本格派リゾートホテルカイザーベルクモナカ